ブンブンハロー YouTube。 お、できた。はい、パーティーでございます。はい、今回はですね、薪ストーブで犬用ピザを焼いてムニエルにあげてみた、そんな感じの動画でございます。人間用のピザはですね、もう飽きるほど作ったんで、犬用のピザ、これを初めて作ってみました。それでは行ってみましょう。レッツラッドー、ピッピャロポーン。はい、まずは薪ストーブに火を起こすところからですね。はい、こうやってね、パティもさすがに3年目になりますので、火を起こすのも手際よくなりましたね。まずは廃材を燃やします。この廃材はカラッカラに乾いてるんで、ボーボー燃えてくれるんですよ。ほら、ムニエルもね、あん、頼りがいあるって感じで。いや、これは丸太を舐めてますね。このね、火がボーボー燃え上がったところに、この丸太をドスンと入れます。廃材だけだとね、すぐ燃え尽きちゃうんで、どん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 用務員のおじちゃんレベルに燃やすんです。はい、完成です。ファイヤー、すなわち火。ここから高速実況していきますよ。はい、茹でた鶏肉とカボチャ、そしてトマト、ザザーン。はい、そしてこちらブロッコリーですね。はい、ポーズ、ポーズ決まりました。そしてモデルは照明写真みたいになってます。はい、そしてモッツァレラチーズ、米粉で、こちらは生地を作るところですね。はい、重曹を加えましたよ。はい、そしてオリーブオイルも入れていきます。恐る恐る入れてますね。ムニエルもちょっとあくびしましたけどね。はい、でちょっとずつ水を入れて、こねこねこねと、恐る恐るこねてる感じですね。ムニエルも、ほら、もうこれはフェスの最前で顎乗せてる人見たくない、平井健を見てるとこですね。はい、これでやってみたかったやつ、ベタン、ぴょん、ベタン、さあ、ベタン、これできてんの、できてんのかな。はい、これで生地ができました。もう一丁いくよ。はい、ちょっとドヤ感ありましたけど、できたー、ピザでございます。ムニエルも大勝利の笑顔。ピッピャロポーン。はい、早速ピザを入れますよ。あ、入らんやん。はい、気を取り直して入れましょう。これはね、段ボールをカットしましたね。下に敷いてある。よし、これでですね、これ温度調整が難しいんですよ。ムニエルもね、心配してますね。見てますよ。危ないよ、そんなに寄ってったら。いつもはね、薪ストーブに全く寄りつかないんですけど、食べ物があると分かって寄っていってしまいましたね。これは気をつけないと。見てください、ムニエル楽しみにしてるけど、パティもめっちゃ楽しみにしてる感じですね。前のめりになってますよ。ピッピャロポーン。わーい、ピザが焼けたぞ、焼けたぞ。さあ、出してみましょう。ほら見て、綺麗に焼けてるじゃないですか。はい、こちらは3種類作ってみました。はい、こちらがかぼちゃ、そして鶏肉、一番上がブロッコリーですね。はい、ここでですね、パーティーはどうやって食べさせるか考えてなかったんですけれども、それがいけなかったんでしょうか。ダメ。しかもね、これ見てください、パーティーのね、 iPhone の上にトマトベチャッとが落ちちゃって、全然パーティーの言うこと言ってない。ちょっとひどいよ、ムニエル、助けてくれ。はい、このなんとか1個だけで無事だったんで、これをムニエルにお皿に乗っけてあげてみましたよ。はい、下に早速落っことしましたね。はい、なんでね、パティはね、このお皿にのっけてあげようとしたんですよ。また取られましたよ。これは野生の本能なんでしょうか。パティ諦め気味でございます。どうですか、ムニエル、ちょっと味わってくれてもいいんじゃないの。これ見てください、すごいよだれですよ。実はですね、この後同じものをもう一回作ったんですよ。それで待てをしているムニエルくんですね。はい、今回はちゃんとカットしてちょっとずつ揚げることにしました。はい、こちらはかぼちゃですね。おいしいかい、ムニエル、これがピザだよ。おっと、これがかぼちゃですね。じゃあさっきのが一体何だったんでしょうか。はい、もぐもぐもぐと食べるムニエルくんですね。はい、こちらは鶏肉です。はい、よし、
これはかなり美味しいみたいですね。ごくりと飲み込みましたよ。あ、さっきのはブロッコリーですね。これですね。これね、やってる間中ね、ずっとよだれを垂らしてるんですよ。お、ちょっと前に乗り出しましたよ。はい、かぼちゃ。かぼちゃ好き。そう、これはね、かぼちゃがお気に入りだったみたいです。さあ、待ってますよ。ごくりと唾を飲み込みました。うわ、もう全部汚せみたいな感じでムニエルが飛びかかってきましたよ。これは理性に本能が勝ってしまった瞬間ですね。はい、理性を取り戻した様子です。ほら、今ちょっとだけねよだれが垂れたんですけど、これ見てて思ったのは、かなりムニエル気に入ってます、ピザが。ちなみにね、この後は何度も何度もピザが入ってないかなと、あのオーブンの中、薪ストーブのオーブンの中を覗きに行くようになりました。これちなみに自分の分は作ってないんで、うん、今後自分の作ったらムニエルが欲しがって大変なんじゃないのと思いました。ごちそうさまでした。ピッピロポーン。はい、ムニエルくん食べ終えました。満足げですね。やっぱりね、こうやって手作りのおやつをあげたりするのもムニエルの笑顔が見たいからです。さあ、出るでしょうか、ムニエルのスマイル。はい、全然笑わずにカメラ目線ですね。ちょっとちょっと笑ってくれてもいいんじゃない。さあ、見せてくれ渾身の笑顔を。はい、これは完全に真顔です。あんなにね、よだれ垂らして食べてたんだから笑顔が見れると思ったんですけどね。時間差で笑顔がやってまいりましたよ。よかったよかった。そして満足げに眠るムニエルくんと疲れ切って眠るパディですね。なんとってたって感じでちょっと起きましたけれども、はい、こうやって2人でくっつくもつきしてませんけど、並んで寝ることがよくあります。はい、というわけで今回は薪ストーブで犬用ピザを作ってあげてみた、そんな動画をお送りいたしました。最後はこの2人の寝顔を見ながらおさらばしましょう。それでは皆さん、さらばいバディでした。最近ですね、コミュニティのプレイバックムニエル簿を書くために過去の動画を見てるんですよ。するとね、なんとね、めっちゃ面白い。自分で言うのもなんなんですけれども、はい。でね、このトークなんですが、言語を書かずに喋ってるんで、どの動画でどの話をしたか覚えてなくて、あのスケバンの話まだ聞きたいなとか思ったりすると、あ、ここに入ってたのかみたいな感じでちょっと便利だったりするんで、便宜上この話はここに入ってるみたいなことがコミュニティに出てきてしまうかもしれません。さら